はい、皆さんどうもテントモです。ロストディケード、ロスディケの実況となります。今回なんですが、こちらの交換所でこの応援ショップにてこのねロゼリアの5人を交換しようと思います。はい、昨日もここのショップは見ていたんですけども、昨日時点だとあのロゼリアログボでもらえたチケットがね280と、あと20枚ね、5人全員を交換するにはあと20枚足りなかったので、とりあえず見送ったという感じでして、で今日ね300枚貯まったので一気に全員を解放していこうと思います。まあ今回はねロゼリア解放するそんな動画です。で最後にね、あの実況はなしでこのロゼリアのキャラクターボイスの動画をね付け加えておこうと思うので、ぜひともそこまでねご覧になっていただければなと思います。とりあえずね今回はあの BGM 音声の関係上僕の声だけといった感じなんですが、はい、ではね早速交換していこうと思います。順番どうしようかな順番、まあ、とりあえず左上から順番にね解放していこうかな。ユキナさんだけ最後に回すか。なんとなく。なんとなくそれがいいような。なので、まずは宇田川亜子さんから、ね、今井梨沙さん、白金凛子さん、氷川さよさんといった感じで、で、最後、湊ユキナさんといった感じでいこうかな。はい。では、亜子さん、解放します。これは、マックス。これを、はい、60。はい。60枚で1人キャラクター交換できますということで。では、いきます。ほい。あ、なるほど。あ、ここはね、特になんかね、動きがあるわけではないんですよね。だったら、まあ、いや、まあいいや。リサネ、いきます。ほい。はい、振り切れ。で、リンコさん、いきます。ほい。で、サヨさん、いきます。はい。では、最後、ユキナさん、いきます。ほい。はい、こんな感じで全メンバー交換完了でございます。ではね、次はいよいよこの英雄の証を使って召喚しようと思います。と、素材ですね。はい、ここの、はい、いらっしゃいました。はい。ね、では、順番、さっきの順番でいきましょうか。まずは宇田川子さんから、はい、では合成召喚します。いきます。はい、ね、あのね音声はね出てこないんですけども、はい、召喚しました。まあとりあえず召喚はサクサクとねいきましょうかね。はい、では次はリサネいきますか。はい、じゃ合成いきます。召喚、ほい、召喚完了でございます。ね、まあ一番僕はロゼリアではリサネが好きかな。はい。うん、では次行きましょう。はい、順番どうだったかな。リンコさんか、リンコさん。では合成召喚します。ほい、召喚完了。まあね、ここの、ボイス聞かせたかったんですけども、まあね、ちょっと実況の都合上といった感じで、はい。はい。では、最後ではない、さよさん、合成いきます。ほい。うん、さよさんもね、いいですね。はい。なるほど。さよさんは、このセリフが一つだけなんですね。切り替わらないところを見ると。なるほど。はい。では次行きます。はい。今度こそ最後の、はい、ゆきなさんを合成召喚いたします。ほい。はい。やっぱり一番ね、ロゼリアの顔と言いますか。ね。はい。というわけで、全員ね、召喚完了しました。ではね、キャラクターちょっと見ていきましょう。ほい。はい。ここですね。はい、まあ、こんな感じで改めて確認していきます。順番だと
ミサネほいで、リンコさん、はい、で、はい、サイオンさん、そしてラスト、ユキナさんでございます。はい、非常に、まあ、バンドリと同じ絵柄ですね、完全にここは。はい、うん、実にやっぱりバンドリをやってるプレイヤーとしましてはとても嬉しいコラボキャラクターですね。ではね、実況の方はこの辺にしておいて、最後にこの立ち絵のキャラクターボイス、そしてキャラクターボイス付きの戦闘シーン、戦闘画面をねつなげておこうと思いますので、今回の動画はそちらの方をメインにご覧になっていただければなと思います。それでは実況の方は以上となります。いかがだったでしょうか。よければいいね&チャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。ジーク・ジオン。科学と魔法が合わさった世界。アコ、この世界のこともっと知りたいかも。ミサネ、異世界だよ異世界。こんな経験ができるなんてアコびっくりだよ。ユキナさんはこういう時もクールで歌声もすごくて、やっぱ超超超かっこいいです。サヨさん、もう一度音を合わせていいですか。この世界のインスピレーションもっと集めたいんです。ミンミン、アコたちすごいね。ゲームの中の世界を歩いちゃってるよ。この世界で最強のドラマーになるんだ。もしかして他にドラマっていないの？えへへ、アコやっちゃうよ。前衛はアコに任せて。あー、もうちょっとだったのに。はい、バーンと登場。ロゼリアのドラマアコだよ。え、ここネトゲじゃないって本当？アコってすごいのかも。新たな世界で青き伝承がババーンと始まっちゃうよ。やったー、今のかっこよくなかった？漆黒の翼よ、バーンと飛んでけ。ババーンとすっごいスキル出しちゃうよ。わらを開眼した。すごい力を見よ。どんな場所だってロゼリアの音楽は変わらないよ。勝手が違いすぎて戸惑ってはいるけどね。こんな時でもブレずにいられるなんてさすがユキナって感じ。私も負けてられないな。サヨの練習量相変わらずすごいよね。この世界でも生活のリズム崩さないってさすがサヨだよ。わあ、すっごい景色。アコ、一緒に写真撮ろうよ。帰ったらみんなにも見せてあげたいし。リンコ、大丈夫？不安だったらいつでも言って。って、ここはゲームの世界？つまり、私が頼る側？私たちの音楽を貫き通すこと、それがここと元の世界とをつなぐ架け橋になるはずだよ。私たちの音楽を全力で表現するよ。みんな油断せずに行こうね。指が限界だよ。オッケー。ここってどこだろう。あ、私は今井りさ。この辺を案内してくれるの？ありがとう、すっごく助かるよ。一つまた壁を越えられたかも。今ならどんな演奏でもできちゃうよ。よし、これならバッチリ。こっちの世界のご飯ってちょっと変わってるよね。
クラーケンってタコみたいだし。マルネとか作っとく？ロゼリアの力見せてあげる。みんなで力を合わせようね。インスピレーション湧いてきたかも。音楽やインスピレーションが必要なこの世界にロゼリア全員で来られたのは幸運でしたね。ユキナさんの歌声、どんな時でも力強くて本当にすごいです。知らない世界に来て今井さんも不安なはずなのに、私たちのこと気にしてくれてありがとうございます。氷川さんの音色もっと聞かせてもらえませんか？新しいインスピレーションが浮かんでくる気がするんです。アコちゃん、この世界って魔法みたいな力が使えるんだね。私たちの手から光が溢れていたよ。このゲームの衣装とっても可愛い。こういうゴシックなのにエレガントなデザインってロゼリアのイメージにもぴったり合うかも。いい演奏ができるように頑張ります。素敵なステージにしましょうね。このクエスト難しすぎです。あ、はい、白金リンコです。この世界のいろんなものを見てみたいです。まずは散歩してみようかな。少しは成長できた気がします。自分を変えたいという気持ちって大事なんですね。私たちの新しい曲、少しだけ見えたような気がします。皆さんのサポート頑張ります。私たちの音楽を届けましょう。私の気持ちを音に込めて。この世界にも大きなフェスはあるんでしょうか。せっかくなので参加してみるのもいいかもしれませんね。今井さん、インスピレーションを得るためにベースと一緒に練習をしたいのだけど付き合ってくれるかしら。港さんはこの状況をどう考えますか？私はこれもまた高みへ至るいい経験になるのではと。宇田川さん、ゲームのような世界で興奮する気持ちもわかりますが、本来の目的を忘れないように。白金さん、いつもより堂々としていますね。ここがゲームのようなどこか落ち着く景色だからでしょうか。毎日の練習は私にとって当たり前のことです。では演奏を始めましょうか。ロゼリアなら頂点にたどり着けるはず。指に力が。わかりました。氷川小夜です。この世界に関してまだまだ不慣れなことも多いですが、よろしくお願いします。順調ですね。日頃の練習の成果です。いい演奏だったと思います。新しいフレーズはこれでいいかしら。私が今できる最高の演奏よ。この誇りとともに進みましょう。私は歌が好き。この世界に来てもその思いは決して揺るがなかったわ。リサ、私がいつも通りでいられるのはあなたが隣にいてくれるからよ。いつも感謝しているわ。サヨはどんな状況でも安定したパフォーマンスを提供してくれる。頼りにしているわ。アクはずっと楽しそうね。ここがネットゲームの世界に似ているからかしら。こういう世界のことはリンコの方が詳しそうね。
何か気になることがあればいつでも言ってちょうだい。ロゼリアの音楽をこの世界に。そのために私たちにできることはただ一つ、納得できる曲を作ることだけ。みんな全力で行くわよ。このステージで決めてみせる。でもここで終わりじゃないわ。ええ、私はミナとユキに、ここがどんな世界でも最高の音楽を届ける。それがロゼリアのやるべきことよ。ロゼリアとしてやるべきことをやったまでよ。力が溢れる、より高みへと近づけたということなのかしら。素晴らしいステージだったわ。これが私たちの未来へと続く道。みんな私についてきて。この歌声はどこまでも伸びるわ。このステージで決めてみせる。では演奏を始めましょうか。いい演奏だったと思います。私たちの音楽を全力で表現するよ。私たちの新しい曲、少しだけ見えたような気がします。